僕あのバイタルを見てもうすでに死んでる、あの死んでるワン、死んでるやん、探しに行こう、上死んでるワン。もうインポーサー引かねえ、めっちゃ引かねえな。一昨日からボタンすか、今日一回もしてないし。ナイスファイト、ファイトファイトナイス。いやー、今初心者ですかっていうプレイをしてしまいました、すいません。初心者ですか？いや、まだ何も言ってまだ内容言ってないですアメリコさん。ダウンロード始めちゃった。初心者だったから。初心者。一応そばにあるのがそれだけだったらやり得じゃないですか。いや、まあそうなんですけどね、間違えてキッチンで割れちゃって、あと思ったら武器コーディにダウンロードだったんで、あ、やろうと思ったらカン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 言ってるね、無理だよねーと思いながら進めちゃいました。俺もハモッチに湧いちゃいますからね。ハモッチに湧いてタスクのやつが覚え切れしかなくて、まあ覚えたんですけどね。あ、でもそれはいいですよね、覚えたなら。そんなこと言ったら 俺なんてあれですよ、アーカイブで湧いてタオル2枚拾っただけだし、そのタオル結局ツールで回収できるから、マジで意味ないですよ。私もキッチンで沸いて、あの配線3つやったんですけど、いやよ、なんかダメでした。いや、ってことは今このタスクの話した4人は来る知らないけど、いや、かわいい、うち2人は多分、うち2人は多分最初にやった人さんは本当にやってたと思うんですが、後から行った3人の中に僕インポスターが1人いると思ってます。クロムさんと僕と誰でしたっけ、メモクロムさんと僕とゾニキさん、キッチンで沸いてたから見てないっすね。ジングルさんよりちょっと後に沸いてます。なんかあんまりな、僕それだったらタスクやっときゃよかったってなるから、あんまり。ほら、私スイディアタック、初手ボタンを押した人が損するから、あんまりしないでほしいな。申し訳ない、俺ボタン押したかったのに、申し訳ない。あざとい、よいしょ。ここはね、主観で言えるから、説得力あるね。俺が押したんだから、俺の要素拾いねえ話すんじゃねえって。よいしょ。リンク。目は絶対向かいます。タスクをやってる場合ではない。ピンク、緑。リンク、緑。今の話は言っとくと、僕はボタンを押して村に貢献してるのに、僕の話で僕が白取れないんだったら、じゃあ押さねえやって。ナイスしちゃう。ナイスだ。すいません、いいですか。はい、弁当じゃないんですけど、今武器庫の下のタスクを僕していて、重視前やつですね、やって出た瞬間にアメリコさんが来て、それですけど僕が見た瞬間に引き返してきたんで、マジで殺されるかと思ったんですけど、ボタンになる直前。あ、そういうこと。え、引き返したってか、それってあれじゃないですか、死体確認ってことですか。いや、引き返したってことは僕エレジーさんから逃げる行動取ってますよね。あ、そういうことか、そっちか。あ、なるほどね。僕は後ろから、僕を通り過ぎて後ろからついてくるみたいに見たんで、なんか、いや、エレジさん、そういう引き返し方ね。この奥にいるから引き返すっていう行動がそもそも逆側からじゃないですか。あ、ごめんなさい。じゃああれかな。動機じゃないかな。まあ、僕が出るタイミングで入ってくる、速攻で後ろからついてくるみたいな、奥側からまたついてくるみたいな動きに見えたので、あれだったんですけど、動機だったら全然。すれ違った後に引き返して自分の方に来たっていう。はい、そんな感じです。風に見えた。はい。まあでも別に殺されてるわけでもないし、ちょっとまあ。分かりました。はい。誰もキルされてないからちょっと喋らせてくれの感じなんで。エレジさん。いると思ってなくて。あれ、そう、コミソボの後にアメネコさんがいるのは見てて、その後スッと来るか、なんかインポスターだったら真相だなって思いながら助けてたら、僕をビビッ、奥行って行ってビビっただけです、あれ。すいません。なるほど、了解です。失礼しました。あ、じゃあ今、一個いいですか。初号機でダウンロードタスクやってたら、ゾニキさんが後ろから来て、ヌーンを使って左行ってミーティングルームでボタンを押したんで。あ、左ってことですね。はい、俺殺してから行ってもいいんじゃないかと思ったんですよ、インポスターやったら。もう、まあ、多少白いね。あんまり。これはちょっと白いと思う。あんまり僕は拾わないか、ね、裸な。なんか。いや、それ言ったのは誰ですか、カキさん。カキさん。あ、僕、カキさんが来るかなと思いました。
あ、なんで？一歩スタッフ点で、ゾニキさんにその要素を出さないから、白でわざと出さないよ。それはそうでしょうね。なるほど。あとその話題とか的にも、ここでわざわざ出す必要ないタイミングで、あえて出してきてるんで、うん、本当にクルーから出てきた心情に見えたっていうイメージ。ゾニキさんが白いとは思わないけど、確かに、カさんは確かにその話を出した。はい、村目って思って私がキルしたいのインポストの場合、浮くので。っていうのはある、うん、それもね言えるからね、言えますからね。人狼プロだみんな、すごい。わお、白ピンクオレンジ赤青、白ピンクオレンジ青、ピンクオレンジ青、あのバイタル見てました。俺もバイタル見てました。だいぶ前に死んだよね。あ、ちょっとそう言えます言えます。俺神宮寺さんが40秒前、エレディさんが10秒前。すげえ、ずっと見てました。10秒前の方からありますかですね。リアクター直してたのゾニキさんとトゥンさん。僕左直してました。ゾニキさんが下なんで10秒だったら結構厳しい、はい、で最後が あれ最後アーカイブ切ったの誰ですか？あ、ゾニキ。あ、俺かも。これあれ？ゾニキ、クロム2人で行ってます。宿舎前、トゥンさんいたよね。あれ、いなかったっけ？トゥンさんは宿舎前誰かいたの？左直してるから難しいと思います。あ、だから宿舎前でトゥンさんがいた気がする。10秒前だったら無理な気がするけど。カキさんがバイタル見てましたよね。はい。で、僕、見えてました？見えてた。あ、夏目が証明できる、それは。あ、で夏目とエレジさん一緒に、ね、自分は電気室からすぐ上の方上がったんで、え、一緒にはいたよね。あ、一緒にいて、あの3人でダンス踊ってて、柿夏目エレジで死体みたいな、死体みたいな俺らって、あの、うん、バイタルの情報見たよねってダンス踊ってて、そこにエロちゃんと黒川クロムが来たって感じです、うん、でどっちに、うん、誰がどっちに行ったかって話できる。自分メインの方にもう先抜けしたんで、エレジさん電気室の方確認しに行ってた気がするけど、逆にそれはエロちゃんと黒川車あたりが分かるんじゃないかなと思います。いや、夏目がどこに行ったかは分かんなかった。ごめんなさい、クロムさんとゾネキさんって、はい、お互い10秒以内白証明できますか？いや、できないですね。あ、ゾネキさんは多分無理だと思いますよ。ゾニキさんは、はい、俺はしごの上からはしごの下見てたんで。あ、そうなんだ。ゾニキさん、その上から見てて、ゾニキさんと先端さんがいるの見てるんで、ゾニキさんは無理だと思います。僕は全然できると思いますよ。でもちょっとボタン鳴らします。はい、僕もボタンの方に行きます。はここから行きましょう。ゴミ急いで行こう。
白。はい、はい、で、はい、先ほど話出せなかったんですけど、僕死体発見をしていて、うんですね、コックピットに死体がありました。マップのとこです。どちらの死体でしたっけ。そう、神宮寺さんです。はい、ね、で最終位置、展望デッキにいたっていう人います。さっきボタンが鳴った時いなければ LG さんの死体そっちなのかなと思ってるんですね。うん、多分そうだと思います。あ、なるほど。あ、じゃあ、うん、バイタルの時系列プラストゥンさんが宿舎前にいたのってトゥンさん見てないですか、自分のこと。宿舎前にいたら見てますね。だから無理かなと思います。自分トゥン、うん、先端までぐらい無理。あと、右側に行ったゾニキクロムも無理だと思う、はい、ですね。あ、俺もずっと右側いたんで、うん、でバイタル俺デッキスから一回右抜けてバイタル見て、うん、でその時は神宮寺さんしか死んでなくて、で電気室メインホールでコックピットまで左に突きって行ってるんですね。でその時にメインホールの、一番左下の部屋、ベッドがある部屋って言ったらいいのかな、にアメネコさんがいらっしゃったので、多分あの電気パチみたいなタスクをやってたのかなと思ってるんですけど、どういう経路だったのかなっていう。すいません、覚えてないです。あ、そうなんです。リアクターがなし。あ、わかりました。もう本当に結構記憶がもうだいぶ古くて。了解です。割と誰とも会ってないですね、僕多分。だって、一応言っとくんですけど、うん、その、できなかったって言ってる人たちの中にインポスター全然いるんで、今回。うん。うん、はい。あ、LG さん候補じゃないところを洗うのはそうなんですけど、神宮さんと LG さんが同一人物がキルしてる可能性結構高いじゃないですか、40秒、10秒だと。うん、ああ、そうですね。だから、なんかそのお互い今白証明しちゃってるところにインポスターがいるかもしれないっていうのは忘れずに皆さん、あの脳に置いといてくださいねってのを言いたい。1人に切るってことですね。3人、ゾネキさんと僕とトゥンさんは昇降機周辺なので、3人は絶対白です。あと、アメネコさん最終ラウンジ左の部分で見てますよ、あのビリヤード台のところ。なので、10秒前かつ、あの展望台だったらアメネコさんも無理になります。トゥンさんと夏目さん。アリバイ合わせた感じだったか。ここにいろうかな。単体、あ、何かさん、場所的に無理か。あとは、エロちゃんの偽装か、ユキさんの偽装。きついね。いいんじゃないかな、つっちゃって。ここ初めてやるかも。倒せないからな。何ボタン意識が低くなってる。診察室です。今昇降機の移動の床乗ろうとしたのエルタンでしたっけ？いや違う。誰だっけ今？あ、僕じゃないですか。さんか。最後昇降機一番最後です。はい。はい。左から右に。はい。はい。今回ずっとミーティングです。ミーティングのタスクやってからボタン待機でした。センターさんが一回上がってきたかな。左のタスク。死体位置ちゃんと言うんですけど、エレキから出たところでは見えないところで、僕あのバイタルを見てもうすでに死んでる、あの死んでるワン、死んでるやん、探しに行こう、上死んでるワン、死んでるやん、上行こうって言って上行ったらいた。ここにどういう経路ですか。電気室からだと電気室バイタルで、バイタルから貨物室、左にはなかったから貨物室の方行こう、あるわみたいな感じ。あ、どっから行ったその前は。脇エレキ。いや、その前一番初め。その前は俺そもそもコミサボでエロちゃんさんと会ってるじゃないですか。うん、コミサボからメインエレキですよ。
ああ、なるほどね。はい、じゃあ、俺とゾニキさんには会ってないって感じかな。いや、エロちゃんさんには富三郎の時に会ったっす。うん。なるほど。うん。あ、私の経路、アーカイブ、シャワー、ね、メイン、電気、セキュリティ、エロちゃん遭遇、最終キッチンぐらいですね。コックピット行こうと思ってました。一つさ、センターに聞きたいんだけど、センターさミーティング上がってきたはしごのやついたときに名前だけチラッと見えて誰が登ってきたんだろうと、はい、上がりました。あ、最後ですか。いや、上がって僕が降りました。僕だけですはしごを使ったの。今日ですよね、今回リアクターになり始め。はい、え、自分、あ、まあ自分は最初から、ごめんなさい、そのリアクターになり始めから、はい、なり始めから使ったのは僕だけです。だったら先端トゥーン夏目は少なからず無理。結構前でも結構時間経ってるから、経ってそう、だからあんまり。あ、いいっすか、俺キッチン脇で誰にも見られてないんすよ。めっちゃ浮いてるんですよ、キッチン脇で。めっちゃ怪しいっすよね、昨日の話詰めれば。うん、いや、たくさんは見たよ俺。あ、ほんと？やった、ありがとうございます。ハンバーガータスクやってるの見た。ハンバーガータスクやってたのか。トゥーンさんが今もやってんじゃないかな。押してくねえかな。今の話は多分ボタンを押されなかった時点で詰められなかったと思うから、バチバチラインあるね。エンさんと夏目さん、 LINE の主張だけするか。茶色ありがとうございます。はい、カツさんが目の前でやりました。いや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 、まあそういうよね。あ、今昇降機の右下で、うん、クロムが死んでて、はい、で弁当に入る夏目先生を見ました。はい、夏目先生はクロムくんが直してる時もかかわらずアーカイブの方行ったんで、俺左直しに行ったんだろうなと思ってたんですよ。ヌーンが左にあったんで。で、僕はアーカイブが行ったんだけど、夏目先生も右行ってから帰ってきてないから。あ、自分普通に帰っ、うん、帰って行って、これ時間多分かかるから誰かが直してるだろうなと思って、帰って普通に走る。今日は2択にしましょうね、夏目先生と柿さんの、実施点ほぼエロちゃんと柿さんかな。柿さんはラウンジから昇降機の右行くのを見てるから、はい、でその時はクロム君生きてたから、俺は夏目先生でいいと思う。あの LG さんの時のもう一応容疑者だし、うん、LG さんの容疑者は自分じゃないですよ。だってトゥンさんが証拠。でも最初目撃はいいですか。あります、あります。宿舎前でトゥンさんに見られているので、カキエロちゃんが確定していて、足してんの自分相方一番。ラインバチバチあるからね、夏目先生とトゥンさん、うん、昨日もあったし。あ、まあそれは間違いないけど、カキ、うん、さんのバイタルとエロちゃんのアドミンが両方とも偽装されてたっていう話になるけどね。なるほど。これは夏目先生いります。うん、夏目先生かな。で多分 LG さんキルが展望で夏目先生がやって、トゥンさんがコックピット、神宮さんやって、トゥンさんの証言に夏目先生が合わせて、トゥンさんが LG さん、ん、神宮さんがコクビットでしょ。で、見れてないけど、LG さんが展望なんじゃないかなと思ってますね、アドミン情報で。消去法でそうなりますよね。トゥンさんと夏目先生しかない。で、さっきのキルがトゥンさんで、今が夏目先生じゃない。あります。いやー、これ、押します、ね、押した方がいい、ね。ボタンにも押すしかないです。押さないです。押さない。いや、押してください。自分じゃないので、まあ、必ず釣ってください。安定進行で。
誰もせないのかな。あ、押しました。いやトゥンさんが、はい、ボタン押すの遅すぎるんで、ね、怪しいです。いや、カキさんが降りたんで僕見に行ったんですよ。コメさんも直しに行った。いやいやいや、あのトゥンさんが一緒に登ってきたんで絶対殺しに来たなって思ったんで俺逃げたんですよ。いやいや、そのタイミング、え、成り立てでですか。成り立てですね、成り立て、うん、だって待っとるんなら、まあ、あの、まあ、まあ、カキさんとエロさんかトゥンさんと夏目さんのライン戦なんで、うん、ただ俺も結構下位置近いし、うん、アドミン情報嘘ついてる可能性もあるし、釣るんであれば柿さんじゃなくて俺の方かなと思ってる。対抗でね、夏目先生との対抗で。いや、まあ対抗は柿さんでいいんじゃないですか。目の前で夏目先生を見たって言ってるんで、うんうん、ただ釣る気あんまないですね。もう昨日の時点で決め打ちだと思ってるんで、決め打ちでいいと思いますけど。いや、初日のあの村目も取ってください。まずボタンないっすし、もう初日、うん、初日って書きさんの方が僕より白い。あ、死んでない日の話ですよね。私がボタン押した日。あれ日。ああ。なるほど。まあ薄いですけど。ね。まあ、いや、僕の予想の。まあ、後々、LINE 戦なんで、まあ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 、僕とソニックさんの話はもう、そう。大丈夫です。そうだね。はい、うん。書きさんとエロちゃんの時の、キルの場所と、でかつエロちゃんが下位置偽装してるかどうなのかと、アドミン情報偽装してるかどうなのかとか考えなきゃいけないから、うん、で俺は死体を見つけてからアドミン位置を見てから、通報をしてるのね。うんうんうん、まああんまり白要素にならないと思うけど、でもし心配なんだったら俺どこ釣った方がいいと思ってる、カキさんよりは。トゥンさん釣りかな。カキさんからじゃないですかこれは。トゥンさん入れます。さあ同じく、じゃあ信じます。ああ、待ちましたね、これは。これは勝ちましたね。まさかのそのラインか。ナイスファイト。いやー、すごい。いやー、エロちゃん大正解、ナイスです。いやー、たくさん言っても強かった。ジージー。先端さん、お見事。確かに。ドンピシャ。クルーみんな強かったの、ほんとマジで。めっちゃ良かったですね、最終盤面。全員めっちゃ良かった、なんかそれまでの勝利。強かったですね。クルーはクルー。めっちゃクルー。コードが白すぎて、タスクも多分進んでるだろうなって思って、カキちゃん、カキさんになすろうって思ってのあのベント切れだったら、たまに見られてて。あ、これ上にいましたもんね。うん、めちゃくちゃ賭けだったんですけど、賭けに負けました。でもあれ集めた時に負けた。メインポスターでやるんだったら、うん、え、あの場面やったら、うん、俺とエロちゃん一緒にいるんですから、俺とエロちゃんでニュールフやったら、もうクロムも夏目先生を殺しちゃえば、うん、その方が強くないですか。違いますか。殺したところを見ました即レポですわ、多分通るから。まあ、別に諸説あると思う。ああ、諸説ある。諸説あると思う。夏目先生が戦略見ちゃったから、うん、動かないっていうのあったけど、あれ動かないとね、多分ね、単純にね、トゥンさんが釣られてきつくなるだけだったから、夏目先生の、うん、いや、確かに。レンジだったけど、めっちゃいいっていうか、ここぞのタイミングではあるね、かなり。もっとカキさん、エロちゃん2路を押さないとダメだったんですね。アメリコさん言ってたけど、俺が言ってたけど、前日に、あの、カキさんの白を拾ったエロちゃんさんが強かったですよね。なんか、あの、そこが強くて、じゃなかったらなんか釣られそうだったみたいな話してたんで。確かにと思って。そうだから柿エロちゃんしかないですよね、ほぼ。うん。でも、ワ、目線を。早かったですね、夏目先生も。じゃあ、二郎一どこなんですか、うん、つって、詰まるかなと思ったら、最近二郎一パッて出したから、あ、すごいなと。ああ、そう。まあ、まあ、そもそも、その二人で押さないときつい。でも、その二人も、最前択取ってるから、バイタル見て、アドミン見て、死体発見してるから。ね、きつすぎるよね。そう、きつかった、どの道。あの、カキさんとエロちゃんお互い疑い合ってくれるのがベストだったかなと思います。実施点だったら弁当で殺した後、あ、なるほど、見られてなくて、
多分ね、柿井さんはね、エロちゃんのこと疑えないっすよね。だって、左下で誰も見られてないって言ったときに、いや、見ましたよって拾ってくれたのはエロちゃんなんで。あ、確かに、ハンマーが。ああ、そっくりかもしれないですね。そこあんま考えてなかったです。申し訳ない。ラインがね、ライン戦だったね。柿井さん目線、僕、ミーティングの端が上がっていくのまで見てますもんね。あの、初日か、どっかで。あれ、じゃないか。あれ、俺ですか？あ、じゃあ先端さんと最後昇降機になった時に夏目先生が多分その宿舎前で見てるってなった時に僕が多分はしご上がっちゃってますよね。それ見てない。ああ、どうだったかな。まあわかんないですけど、まあどっちみち、まあ確かにバチバチか、うん、バチバチラインがあったんで、ね、まあどうであれごめん、ね、ちょっと慣れないことをさせてしまう、申し訳ないです。天さんもライン戦やってみたいと思っちゃって、すいません。ライン戦楽しいっすよね。いいと思いますよ。投げばよかった。